こんにちは、ダットサンドゥカティにようこそ。はい、すいません、カルビお待ちの様でした。何ビルさせちょうだい。おかえりです。阪神タイガースがセリーグ最終戦に負けた夜だ。ご主人いてはる？今日はまだ来てませんけど。ちょっとお姉ちゃん、3人で誰かアレンジお願い。はいはい、僕行きます。すいません、どうもお待ちどうさまでした。ですね、6356円いただきます。領収書来てな。3000ですね。3644円のお返し。ちょっと確かめてください。1円玉はええで、取っといて。1円を笑う者は1円に泣く。せこいですよ。領収書ですね。はいはい。兄ちゃん、3000。はいはい。ここ長いんか？もう5年ですけど。新しい就職先探しといた方がええで。すぐなくなるで、この店。ワットさん、ちょっと待てよ、あんた、うちの店で文句つけんのかよ。この店はな、借金の知れ。なんでわかるんだよ。お前レジ開けたままにしてたやろ。あれはオーナーが客を待たせないのにそうしろっつったの。売り上げから金抜いとんのちゃうか？違います。わしらの隣にいた客な、ここへで店の値踏みしとったで。なんぼで売れるかとかな。あれは借金取りのかよ。うちは儲かってます。うちのオーナーあれ乗ってるんですよ。現金で買うてる保証ないやろ。ちょっとで、ええからいで。オーナーを訪ねてくるやつが1時間に3人もいたやろ。客でもないもんがたびたび押しかけてくる店がどういう店か、よう考えてみ。あ、危ないで。ほなな。金に困ったらうちおいで。これが僕とあの人たちとの出会いだった。何かあったの？オーナーが夜逃げしちゃった。夜逃げ？ギャンブルにハマって借金だらけやったやって。マジで？あんた店の人か？おい、はいはい、オーナーどこへ隠した？オーナー、どこへ隠した？お前知らんことのやるがな。はい、はい、バレ君、あとよろしく。あと頼むわ。おい社長、社長こっちを言うてんねん。ゆうべの虹やないかい。どないせん。やっぱり店潰れました。なあ、せやろ。うちの店に借金があったことを知ってたんですか？うちの社長はな、1時間店におっただけでそういうことは見抜くねん。あ、社長ドンピシャです。ああ、仕事なくなったんかい。今月分なの給料まで持ち逃げされちゃいましてね。うん、仕事が見つけるまでちょっとね、お金借りようと思いました。桑田、せっちゃん、なんぼ買いたいねん？10万ぐらいか？そうね。あ、せいちゃん、10万用意したって。こちらで。まあ、サリン。そう。え？社長、終わりです。あ、よろしくお願いします。オッケー。わがいなに。10万なんてケチくさいこと言ったらあかんがな。オッケー。借りときはゴロッとマントンと借りんと。若い時の苦労なら、工程でもせえ言うねん。なんぼでも貸すで、わきたきた。金利は月2部です。10万やったら毎月1万2000円ずつ10回返してもらったらええ。ここにサインとハンコ押してな。はい、わかりました。すいません。月 2% の利子やったら安いやろ。そうですね。はい、はい。
12,000円の10回払いですか？そうや。あの、確かに最初の1回目は10万円に対して2,000円ですから、月2分の利子ですよね。そやから、そや言うとるがな。いや、でもですよ、2回目以降は借りたお金はどんどん減っていくわけですから、ということは最後に支払う時は残り1万円に対して2,000円の利子になりますね。なら最後は月2割の利子になるんじゃないですか。ということは平均したら月2分じゃないな。利子は3分以上、年利にしたら5割近い。そういうことですよね。兄ちゃん、借りんのか借りんのかどっちやねん。意外と安いと思ったんですけど、よく考えると高いんですよね。やめときます。失礼します。金利のトリックによう気づいたな。今うちが出した条件は実質年利4割に法定金利もオーバーしとる。追い詰められた人間はそこに気づかん。ちょっとおいで。段は入れえな。いやいや、まあええやないか。なあ、桑田さん、若い時真面目に働いとった。金の大切さもよう知っとる。ただいま。どうや、こいつはこっち側の人間かもしれん。そうでんな、社長はな、若い社員を探しとったんや。名前なんちゅうんや。灰原、灰原達之です。どんな近くに。灰にバラです。こら、おばはん、どこ行っとんじゃ。金融なことってあんどばれ。どないしたんや。いや、孫家の奥が不当たり出しまして。何ぼ貸したんや。400万を5回分割で貸しました。88万の手形を5枚切らしたわけやな。部長、これ。えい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 。8月と9月の2枚は決済しましたけど、3枚目の手形が払えんと飛ばしましたんや。これ社長は逃げたんだ。え、今親戚のところで金集めてるそうです。まだ逃げてないんや。今から回収してきますよって。どうや、追い込みの現場踏んでみ。あ、いや僕は結構ですよ。僕は踏んでみ。いや、遅なったすんまい。今帰ってきたとこでんねや。ふわったりとやってくれましたの、社長。いや、すまん。得意先から工事代金待ってくれ言われても。で、銭はできたんかいな。娘の嫁ぎ先行って買ってきた300万の定期預金解約してもうて。かっこ悪い。ほな、88万勘定してみて。社長のような人は珍しい。普通は不当たり出したら夜逃げするもんねえで。確かに。ほな、今月分の不当たり手形返しますよって。ああ、すまなんだな、心配かけて。何言うてもね、買い戻してもうたら何も文句ありしまへんがな。よかったな、あんた。かけてください。社長。え、まだなんぞ。来月と再来月の手形の件や。ああ、それやったら心配せんといて。期日までには必ず落とすだけ。来月は入金も業産あるし、もう不当たりは出さん。違いまんねん。あと2枚の手形も今買い戻してもらわなあきまげんねん。そやから、あと176万でな。今ここで払うてや。そんなアホな。この手形来月と再来月が払うやろ。それなんで今払うならんねや。急やから言うて、そんな無茶言ったらあかんで。あらら、あんた金借りるとき金銭借用証書に判押してるやろ。ああ、押したで。それはどないしたんや。第4条の期限の利益の喪失っちゅうとこ読んでみ。手形実行、つまり1回でも不当たりを出した場合、直ちに債務を弁済いたしますと書いてあるやろ。あんた、ほんま？わしは素人でわからんかったし。残りの金は職人の給料やね。あれだけは堪忍してな。あれ払ってしもたら明日にも倒産やな。おっさん、いつまでも子供みたいなこと言うとったらあかんど。一回不当たり出したら全額回収するのが金融業の鉄則や。遅かれ早かれ倒産すんねん。取れる時に取っとこうちゅうこってさ。
それあんまり正しくないかよ。待ってくれよ。契約は守らなあかん言うとんのよ。最高裁の裁判長かて、そら払わなあかん言いますえ。そこまでやるか、帝国犯は。払い言うなら今から保証人のところに押しかけるぞ。それでもええのんか。いいよ。これ払うてしもうたらおしまいや。ただいま。おかえりなさい。あ、社長、100% 回収しましたぜ。あ、そうそうそう、お疲れ様です。あの、とっさん。はい、これ。どうやった？いい。こいつら、えぐいことやったやろ。お金って怖いっすよね。生まれはどこや？僕は、九州です。なんで大阪出てきた？この町で、なんかしてみたくてね。わしのとこでやってみんか。手取り30万。他に新規の客と契約したら一件につき8000円の歩合を支給するでいい。どうや？社長、ほぼちょっとおめえ。灰原君、灰原君。これは気をつけ。いや、僕は気をつけ。何言ってんねん。何言ってきまった電話やで、早く取りな。何をしてんの。もしもし、ラッキーエン。あ、帝国金融ですけど。ティッシュの広告みたいやけど、今日中になんぼまでやったら貸してくれますにゃ。え、今日。あ、ちょ、待ってください。あの、桑田さん。ねえ、客は。来ない。もしもし、電話がありました。ご融資の件ですか。はあ、それやったら審査にかけますよって加速構成教えてください。えらい早いな。初日の初っ端で見込み客の電話取るとは。いや、これはあのまぐれですよ。いや、これは宿命や。金融屋になるのはあんたの宿命やで。これ何ですか。うん、これか。これはな、どっかの大きなコンピューターにつながっとって、生年月日と名前を入力したら客が過去金融屋を利用したかどうか調べてくれるんや。もし借金踏み倒してたらこれで分かんねや。そういうやつには金貸せんよってな。部長。何？今日の3時までに500万貸してほしいっていう客なんですけど、こいつサラ金と金融屋から600万ほどつまんでますぜ。踏み倒しは？いや、それはありまへん。500か。どれだけ苦しがってるかもう少し調べてみ。はい、はい。高橋の自宅の騒音調べんねん。こんなところで見せてくれるんですか。せえ、出入りしとんのは金融屋と不動産屋ばっかりや。国が税金でわしらが損専用に作ってくるてん。利用せなもったいない。生前食わぬは男の恥やって言うてな。いやこの不動産は担保にならんな。ええ、4番程度まで付けられております。この分野と高橋の鉄工所、今年いっぱい持ちまへんで。高橋には娘おるんか。あ、ええ、区役所に勤めております。区役所貸したりいいな。いや、でも担保もないのに500万も貸すんですか。高橋の娘を保証人にするんや。お待たせしました。あ、そんで営業マンらしいなった。あの、何？いや、
機に9600円いただきます。ちょっと待ってて。ほんならこれで。はい、1万円400円お返しします。あ、大きに大きにまたお願いします。あの、大きに、それあの高橋さんのところに貸す500万でしょ。あのそれで支払うんですか。そや、いやそりゃまずいっすって。足りなかったら問題になりますって。あのな、日本中の見つからなんだら何やっても構えへんねん。まあ見ててね。帝国金融のもんですが、ほんまに来てくれはるか心配してましたんや。どうぞ。ええ、どうぞ。金利を入れて59万の手形10枚用意しときました。へ、確かに。ほな、早う500万お願いします。時間がないんですわ。まあ、そう慌てんと。で、娘さんは帰ってきたりまんのか。区役所に電話しましたって。もうじきに帰ってくると。ただいま。まさか、早くこっち。あのお母ちゃん、ここに座って。お二人には契約書と委任状にサインもあります。ちゃんと説明してえな。今日の3時までに銀行に500万入れんとうち倒産してしまうや。だから帝国さんに借りるの。銀行で借りられないの。もう助けてくれん。代わりにこの人たちが助けてくれるの。保証人のサインせ。まさか。わかった。ああ、その前に領収書切ってもらうと。あっ、はっはっはっ。どうぞ。あ、どうぞ。お気に助かりました。社長、500万円で改めて。いや、すんまへん。3時まで入金せにゃあかんのや。あの急いでおりますよって。これで主人も助かりました。そうか。ほんなら今月から月末に集金来ますよって。はい、よかったな、まさか。ありがとうございました。さっき抜いた1万円ですけど、後で気がついて電話してくるんじゃないですかね。こっちは領収書をもろとんね。後で何言うたかってイチャモンにしか聞こえへん。最高裁の裁判長がてわしが正しい言うがない。今頃銀行で1万円足りないって言われてるんじゃ。1万円ぐらい質屋に腕時計でも叩き込んだら都合つく。でも猫ババするのは。お前もアホやの。わしが何を言わんとしてるのかわからんか。いっぺんサインして反抗したら後で血を取りましたとは言えねえ。ええか、この仕事は契約書の一行ハンコ一つにも絶対妥協したらあかんねん。すいませんけども、あのここにあったお祝いのお金。もう一人の方が今運んでいかはりましたよ。あ、襲撃者の者、捕まえてください。
全部やられたんですか。新婦の親戚だって言うからトイレ行ってる間受付頼んだら、盗まれたことを先輩に言えません。目かけてもらってる先輩なんです。もしバレたら僕の出世は。お金貸してください。披露宴が終わるまでに150万円作らないと。わざわざ電話してもろてんけど、うちは担保も保証にもなしに金貸せまへんねん。なんとかなりませんか。泥沼亀之助さんは証券会社にお勤めなんですね。二部商事の会社です。うん、明日までに保証人連れてくるっちゅう約束できますか。はい、必ず。クレジットカードをお持ちですか。3枚あります。あ、ほなその3枚と社員証預かります。社員証、はい、はい、じゃあこれ。それではですね、こちらもサインをしていただきたいんですが、はい、こちらがですね、連帯借用証書、こちらが委任状になります。はい、はい、でお名前を。はいはい、はい、それでは150万。ありがとうございます。じゃあ、明日保証人を連れて必ず伺いますから。お確かめください。桑田さん、サラリーマンで150万円返せるんですかね。回収できる自信があるさかい、返したい。ほなら乾杯や。ヒロミちゃんとのお酒は格別や。もう嫌やわ、調子ええことばっかり言うて。桑田さんはほんまやで、惚れてんねやで。桑田さん、桑田さん、なんやねん。ここ高いんでしょ。心配すな、社長からお前の入社祝いしたら言うてな、金たんともろてきてんねん。いや、おめでとう。社長が僕のために。今朝の孫受け追い込んだ金の一部や。あの金なんですか。どんな金でも金は金。深い言葉やね。深いねんで。倒産したんですよね、あの金を取り立てたから。あのな、騙して取った金やないねん。悪いことあるかいな。なあひろみちゃん。ほんまや。いやでもいいんですかね、僕らだけこんないい目にあって。灰原、お前な、そんなことにいちいちこだわったら下手打つのがオチやで。ああいうやつがおるからわしらかって飯食うていけんねん。昔から言うやろ、その風が吹いたら桶屋が儲かる言うてな。桑田さん、それちょっとちゃうんちゃう。どこも間違うとらへんがな。ま、いちいち気にすなちゅうこっちゃ。泥沼から預かったカードかで、ほんまあかんことないで。けど見つからなんだら何も問題ないわけ。わかるか灰原。いや、うん、水垂れ作ったってな。こっちはこっちでも飲むでもなあ、楽しいやろうね。陰気くぜやっちゃねえよ。灰原君、お客さんや。あら、どうもどうも。ああ、泥沼さん、お待ちしておりましたよ。あの、保証人は。同僚や上司に頼んだんですけど、みんな断られまして。あ、じゃあ、ご両親はいらっしゃる。田舎の父は堅物でバレたら感動されます。まあ、そりゃ困りましたね。でしたらね、180万、ここに書いてある通りですね、一括返済していただきます。ないですよ、180万なんてお金。困りましたね。ちょっとお待ちください。なんとかせえや、お願いします。桑田さん、それあかんで。桑田さん、ないやねん。いいですか。あ、そこそこ。ええ、保証人連れてこへんかったか。ええ、あの、一家先生も無理と言ってます。あれ、もう少し待ってあげましょうか。何やって。あの、支払うお金もないって言ってますし、かといって、あの、無理して払いっていうのもちょっとかわいそうですしね。かわいそう、かわいそうならわしやで。
客に甘い顔してお前らの給料も払わなあかんのか。はい、まだ金融屋は何やぶしと違うんやで。あのな、申請で金作らせ。申請？泥沼から預かったカード返して新幹線の東京新大阪の回数券買わせんねん。カードの限度額いっぱいまでやで。100万くらいは買えるやろ。100万も買えって言うんですか？買え言うたらあかんで。お金返したんやろとそれだけ言うねん。申請という版が押してあるはずや。クレジットカードで買うた券ですっちゅう意味なんや。それをどうするんです？今度は回数券売るねん。東京新大阪間は任期があるよって、何枚やっても値段の8割以上で買い取ってくれるはずや。ええか、絶対にやれ言うたらあかんねんで。方法を教えるだけやぞ。80万確かに、はい、簡単に現金が手に入るものなんですね。残りは来月から10万ずつ分割払いということになりますから。本当助かりました。カードって本当いいもんですね。じゃあまた来月。どうも。彼は忘れている。1ヶ月後カード会社から100万円近い請求が来ること。おはようさん。おはようございます。よう君張り切ってんね。張り切らないとみんなについていけないんでね。あんたは金融屋が天職なんや。もうやめてくださいよそれは。もうマグロ警察です。はい、どうもご苦労様です。どうもありがとうございます。部長、本日の桑田情報です。はいよ。高橋の鉄工所が倒産した。僕の最初の客だ。灰原、高橋のファイル持ってこい。はい、元木、高橋の家行ってくれ。はい、おいおい、どないしたんや。高橋どこが飛びましたで。500万貸して1回も返済せずにパーですわ。保証人は娘の雅子やったな。はい、あかんな、これ誰も出まへんで。高橋雅子、別々のサラ金から30万ずつ計60万つまんどりますな。夜逃げの費用にしたんやな。桑田、灰原、高橋雅子追い込むんや。わかりました。あの何や。どないしたん。追い込みだけは外してもらえませんか。何言うてんのや、お前の客やろ。自分で撒いた種は自分で刈り取らんかい。眠たいこと言うとらんと、早うマサを見つけて肩にはめてまい。ちゃっちゃとせんかい。あれ全部見かけ者で。こんなんな、ほんまバラックでええねん。税金の無駄遣いしょってもっと貧乏人のために使わんかい。たまにはな、ええこと言わんと。高橋雅子さんいたる？はい、おりますけど、今日は休んでます。うちにおらんねん。職場やから分かる思ってきたんやけど。どちらさんで？金貸しや。金貸し？いや、かなわんわ、そんな大きな声出してもらおうたら。上司のあんたが連絡先知らんちゅうことないやろ。本当に聞いてないんです。部下の管理不行き届きになりますせ。それでも知らんのでか。知らないものは知りません。何ですか？黙って聞いてればあなたたちは。そうか、ようわかった。ほんならこれに知らんと一筆入れてくれるか。それ持ってこれから区長のとこ行くさかい。ええか。やっぱり知っとったやないかい。あ、ごめん。この辺やったな。はい。はあ、これは奇遇やな。こういうもんがね、
下がれっつよ。言いたかったな。住所変更したら下でちゃんと届けてもらうんと。エロ、すまね。主人、2、3日前から体が壊れない。ここにちゃんと打とうたんねん。一回でも手形事故を起こしたら全額弁済しますって。どないする気やねん。590万払えんのかお。だってたら分からへんがな。近くの喫茶店でお話しますから。まさか、お金はもう1枚だけあった。どないしてあろうてくれんねん。区役所の労働組合員ですから、労働金庫から借りれると思います。組合がそらかとでな。ほんなら今すぐ借りてきて。上司に説明しなければならないので1週間待ってください。そら待てん、今すぐや。1週間後に必ず返しますから。あかんあかん、また夜逃げでもされたらことや。お願いします、信じてください。こういう時はそう言うねんけどな、人間性ば詰まったら結局はみんな逃げんねん。一週間お待ちします。お前何を言うとんねん。いいんです、あなたを信じますから。約束は守らなあんで。君が払うことないで、高橋さんが誘ったんやからな。1万円崩したいから。すいません。これでもうたんか。いや、別にそんな。あいつとやりたかったらわしが自由になるようにしたるで。そんなんじゃないです。なめ言うたら脱ぐし、なめ言うたらなめんねんで。前はこれからやで、あいつ追い込むな。できましたかお金。あ、はい、じゃあこれ今月分の10万円。はいはい、カード会社から100万の請求来たんじゃないですか。でもどうにか払いました。どうやって。この間灰原さんに教わったやり方で、またカードで新幹線の回数券を買って、それでお金に変えました。またやったんですか。新しいカードを作ったんです。いやでもですよ、また来月カード会社から請求が来るんですよ。また新しいカードを作って、それで返済に回せばいいんですよ。それじゃ自転車操業じゃないですか。確かにそうですけど、そんなに危ないもんじゃないですよ。一回もカード会社の返済遅れてないから、いくらでも新しいカード作れるんです。カード会社も簡単に作っております。便利なもんです。じゃあまた来月。カードの返済をカードで、泥沼はカード地獄に足を踏み入れてしまったのだ。あ、もしもし、高橋政子さんですか。灰原です、帝国金融の。はい。1週間経ちましたけど、お金の方はできましたか。もしもし、お会いしてご相談したいことが。ちょっとお待ちください。
あの桑田さん。ねえ。あの高橋政子、やっぱりお金作れなかったようですね。そうか。どうしたものでしょうかね。桑田さん。ちょっと桑田さん。はいば。下は自分の頭で物を考えたらどれん。ほんまに金作れてへんかったらどれんするけ。お前電話で追い込みかけられんのかい。社長、このボケ100年経ってもボケのままです。ああようよう教えたってや。よう見とくんやでよ。お桑田よ、あくまで民事やで。暴力振るって刑事事件にしたらあかんねん。お前よう心得てまん。こっちやこっち。さあさあさあ、おい、上握り一人前や。あの、そんな結構ですから。まあ、ええがな。さあさあさあ、ここのアナゴなんか最高やで。まあ、食べてみな。さあさあさあ。長い追い込みの経験から人の嫌がることを知っている。こうしてまず席を立つ自由を奪ってしまう。590万作れたんか。労働金庫からは90万しか借りれませんでした。あとの500万どないすんねん。あんたが約束守らんつんなら、わしらまた病気のお父さんとこ押しかけんなら。やめてください。区役所にも顔出さんならんしな。困ります。ほな、これからのことはわしらに任せてくれるか。その代わり、あんたもこっちゃんの言うことを聞いてくれんとあかんで。わかりました。ほんなら近所のサラ金で金借りてきてくれるか。あんた変な借り方してるさかい警戒されるかもしれん。保険証持ってきたか。3月26日までやったな。それは何か。あんた運のええ人や。3月生まれは素晴らしいね。3を8に直すのは簡単や。そないすると8月26日生まれの高橋政子が誕生するね。したやったんじゃ。保険証を書き換えるんですか。そうするとコンピューターで調べても高橋政子に借金があるの分からへん。そんなことしたら罪になりますって。わしはアイデア言うただけで、やるかやらんか本人次第や。あります。そうか。彼女に欠かせるところが桑田さんのうまいところだ。示唆はしたものの何の証拠も残らない。書き換えたのは彼女自身なんだ。よし、相原、駅前のサラ金見に行って上の階からつまめるだけつまんでこさせ。3階の店は開店したばかりで審査甘いやって多めに借りられるで。目離しちゃらかんねん。はい。お金を借りる方法はいくらでもあるんですね。返す当てのない人間でも借りられる方法が。小さい時、3月生まれって春休みが誕生日で嫌だった。ここで待っててください。一緒に行きます。悪いことしてまでお金借りるとこ見られたくないんです。すいません。あなたが悪いわけじゃありません。私が決めたことですから。あなたを信じてますから。
らっしゃいませ。逃げられた。すいません。こったん。あれだけ目離さないだろう。自分が分かったんです。すぐ暴てけ。はい。あ、わしゃ、持ってくるか。元気に雅子の家の近所晴らしとって、もうちょっとで電車で逃げられるとこやった。雅子さん、どうして逃げたんですか。アホ、何べんも言うてるやろ。借金返せんようになったらな、人間は逃げるねん。金に行き詰まったら人間変わるんじゃい。なあ、素人が一番やることはえげつないわ。あかんよ、まさこちゃん。こんな大事なもん落としたら、高橋家の飯の種やで。信じてたのに。信じるのは勝手やけどな。お前がこいつらの借金肩代わりできんのかい。うちは慈善事業やってんのちゃうねんで。相原、お前は人間はこういうもんやと。高く振った土地はが、金のことになったら人間はすぐつけやがる。平気で裏切る。せやから金貸したらいつ飛ぶかいつ逃げるか、それをきっちり見極めなあかん。相手の目の動き、ハンコのつき方、ポケッとしたらあかん。食うか食われるか、金貸しはこいつらとの戦いなんや。わい善人そうやから無関かもしれんな。今月分確かにあと60万ですね。じゃあ領収書。灰原さん、どういうことですかね。何がですか。帝徳さんから借りた180万は確かに60万に減りました。それなのにですよ、借金は何のかんので200万を超えてしまってるんです。一体どうしてこうなってしまったのか。泥沼さん、冷静になってください。あなたが実際に汗水垂らして払ってるお金は
この月10万ずつの返済だけなんです。あとはみんなカードで借金してるわけですから。そうか、帝国さんへの返済もほとんど申請だったわけだし、随分返したと思ったんですけどね。それは錯覚なんですよ、泥沼さん。目の前に現金があっても、それは1ヶ月後に金利を上乗せされて請求される金なんですね。カードの返済はしっかりできてますか？それがもうどこからいくら借りたのかわからなくなってしまって。これこんなに？もうどうしようもありません。クレジット110番に行こうと思います。破産の申し立てをするんですか？それしか借金をなくす方法はありませんから。でもそれは無理ですよ。え、どうしてです？負債総額はたかが200万ですよ。破産の認定の目安は3年以内に負債総額を払えるかどうかなんです。200万じゃ少なすぎてとても認めてもらえませんよ。じゃあどうすれば？もっと借りまくって1000万ぐらいにしないとね。そんなのないですよ。もっと借金増やさないと破産が認められないなんて。でもそれが現実なんです。高橋雅子、きっちり500万作れたんやろな。さん、えらいイメージ変わったな。そうですか。500万、確かに。ほんなら、手形と連帯借用書で、委任状返して、これで、うちとあんたところは一切関係ないしや。借金の切れ目が、縁の切れ目や。本当に、これでおしまいですね。なあ、よう頑張ったな。区役所辞めたの？退職金が欲しかったから。でもほとんど出なかったけど。あ、残りはどうしたの？悪いことだって分かってたけど、また生年月日書いてサラ金から借りたの。お金って一度借りると平気になっちゃうもんですね。今どこで働いてるの？クラブか何か？いけない？帰るだけやろ。鍋作ってたんや。お前も一緒んで。いや、社長、今日はわたい娘と飯食う約束してまんね。今日は失礼させてもらいました。いやいや、残念やな。ならごちそうなりや。ほんなら失礼させてもらいます。うん。ああ、元木の机の下に一緒にあるさかい。
鍋ですか。そや、ゼリー鍋や。内臓は食べんとホルモンやからな。そやからホルモン鍋言うんやで。わしらの家業、人が捨てる内臓を鍋にして食べてるようなもんやで。銀行や信金は A 客にしか貸さんよってな、残るのはモツみたいな客ばっかりや。うん、これ見てみ。これが帝国金融の客の全リスト。すごい量ですよね。業さんあってもな、わしらの客は皆一二年のうちに消えていく。つまり倒産や。借りるもんがおるから貸すもんがおる。いや、どっちが先かな。金は人間がよう見えるやろ。わしら世の中の必要悪や。わかるか、必要悪。わしな、金貸しに誇り持ってみた。お、もう煮えとるで。じゃあ、いただきます。帰ってここの A 選手買うてきたのか。それはいいですよ。うん、これ借金してヒーヒー言ってる選手おらんかな。きっといるんじゃないですか。おったらええな。キャイン言わせてすぐ連れてこれる。とここお願いします。はい、どうも。ただいま戻りました。あの人が来てます。今月分の支払いかいな。えらい早いな。どうも泥沼さん。あ、どうも。お返済ですか。どうですかこのコート。通販で買ったんです。そんなお金あるんですか。電話してカード番号言うだけで送ってきたんですよ。何と言ったら分かるんですか泥沼さん。今ね、お金を払わないで手に入れたってまた請求が来るんですよ、1ヶ月後に。怒らないでくださいよ。これで借金返す方法見つけたんですから。座ってください。これちょっと見てください。ほら、クレジットカードの特集記事なんです。カードの写真出てるでしょ。記者かカメラマンが自分のカードを見本のために載せてるんですよ。カード番号も写ってますね。ということはですよ、この写真のカードでも電話すれば商品が買えるってことですよね。だからこれで買って商品をバッターに売れば金になるってわけなんですよ。あのね、泥沼さん、それはね、取り込み詐欺っつって犯罪なんですよ。問題はこのカードの持ち主の住所に届いた商品をどうやってくすねるかなんですけどね。なんか英知ないですかね。灰原さん、灰原。はい、灰原さん、ね、マキャラだ、マキャラだ。あとは彼女が全部聞いてくれますか。ちょっと灰原さん。なんでしょう。あの坊やと何話してたん。あ、いや、別に。気ぃつけなあかんで。今な、この吉田屋呉服店のこの古い藤子って女子から5000万融資してほしいという電話があったんや。あれ、5000万ですか。そうや、貸せるか貸せんかこの女ちょいと調べてみんとな。灰原、その辺はお前一人でやってみん。社長、
あの、僕一人で。うん。お前もいつまでも桑田の周りでピヨピヨ泣いとってもしゃあないやろ。ここが正念場やで。帝国金融の灰原と申しますが、古井社長はいらっしゃいますか。先生、帝国金融の灰原さんという方が、うんうん、お待ちしてました。どうぞお上がりください。失礼いたします。どうぞ。選挙に出ていらっしゃるんですね。そんなからやおまへんだけど、お父ちゃんが市会議員やってましてね、現職中に亡くなりましたんや。補欠選挙に周りのもんが出ろ出ろ言うて。それじゃあお父様の地盤を守るために立候補なさったわけですね。この人らも父の後援者やった人なんですわ。あの昨日財務局の第一課長の猫田と申します。よろしゅうに。お父ちゃんの時から選挙を手伝ってもらってますや。そうですか。それでですね、5000万の融資の件なんですが。へえ、選挙は金がかかりますよってな。いや、お父ちゃんからも聞いてはいましたんやけど、選挙は玉で決まりますよってな。玉？現金のことですわ。それで貸していただけます？ここに来る前にですね、この屋敷の当本を調べさせていただきました。土地はサラ金と銀行に4番抵当まで打たれていますよね。恥ずかしいわ、他からも借りてますのや。でも土地を担保にできないとなると、ちょっと融資の方は難しいんですが。そんな嫌やわ、灰原はん。そんな灰原はん、ほら、いやいや、私が保証人にならしてもらいます。いや、私公務員や、安心ですよ。公務員やったら。まあ、ややこしいことは抜きや。今から夜の勉強会行ってきなよ。勉強会、ええ。じゃあ、猫田さん、はよ、灰原さん、お連れして。行きまい。まあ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 。これが勉強会なんですか。まあそうかと考えてもいいじゃないですか。乾杯や乾杯。藤子先生と帝国さんの前途を祝して。いや、でもです、まだお貸しするって決まったわけじゃないんです。乾杯。こんばんは、石田さん。もう猫田さん、中佐で猫田さん、お前、飛び込み中なんですが、猫田さん、選挙の情勢はどうなってるんですか。定数1名に候補者5名なんやけど、藤子先生はお父さんの票もらえるから当選間違いないじゃん。他に有力な候補者っていらっしゃらないんですか。大手一郎っちゅうのがあるけど、まあ楽勝やね。そうですか、うん。いや、でもどうしたの、猫田さんは先生の保証になるっておっしゃったんですか。5000万の保証になるってことは大変なことなんですよ。もし先生が返せなかったら、まあ、金利も含めて7000万を肩代わりするわけですよ。先生が当選しはったら5000万なんちゅう金あっという間に返せますわ。今年市は10億の公共事業始めるんです。先生のお父さんがやったはったように、先生の力で建設業者決めたら10% は見返りもらえるんです。それだけで1億です。1億が市会議員ってそんなに力あるんですか。それだけやおまへんで、市役所の職員の人事にも介入してますんや。実はね私もね、
先生のお父さんの力で課長になれたんです。ほんまやったら私なんかどう頑張っても係長止まりやの課長にまでさしてもうたんだぞ。うん、お父さんお前こっちが楽しいよ楽しいよ。またこちらで。いつもありがとうございます。はい、お願いします。いやいやいや。請求書、市役所のわし宛に送って。いつものようにそうしときます。うん、また来るわ。バイバイ。お気に入り。お気に入り。誰が払うんですか。市役所に決まってますやろ。市の政治、経済、金融情勢について今日は灰原さんと勉強会したんや。あ、市の予算では落ちるんですか。飲食は食料費、中名目で落ちますんや。ありがとうございます。さあ、次どうぞ。ごめんなさい。高橋さん、どうしたの。サラ金に追われてるの。でもなま お前どっちや。おい、あっちあっちどこ行きよったんや。じゃあ、この辺若い娘来ひんかったか。なんとかどこか。お前、あっちやあっちやってどっちや。あっちやろ。わしゃ走れんぞ。大丈夫だから。風邪ひくからね。ありがとう。あ、ね、お腹空いてる？ラーメンしかねえんだけどさ。どんぐらいあるの？借金。800万か900万か。もう、わかんない。あなたも拭いて、濡れてるわ。あの時、初めての仕事で、嬉しかった。なのに、あなたでよかった。少なくともあなたはソープへ行けなんて言わなかったでしょ。言われたの。
あんま美味しくないね。何ヶ月ぶりだろう、こんなにほっとしていられるの。毎日起きてても寝てても借金取りがドアをノックするんじゃないかって思って、いつも怯えて暮らしてるから。昨日区役所の昔の同僚と道で会ったの。私思わず顔隠しちゃった。もし私を探してる人たちに言われたらって思うと、もう私誰にも声かけられないんだね。これからずっと。ベッドで寝ていいんだよ。布団じゃ眠れないの。こうしてないと怖くて。俺には何もできない。夜も眠れないようにしたのはこの俺なのに、どうしたらいいんだ。大手一郎候補は関西電鉄の御曹司で、与党の公認も取り付けています。今日まで2億近い金を地元の有力者につぎ込んでいるようです。後援会員に寿司屋で大盤振る舞いの後、腕時計を手土産に配るなど、なりふり構わない慈善運動を繰り広げていて、古い富士子の地盤に少しずつ食い込んでおります。選挙の情勢は微妙なところまで来ていますね。そうか、どっちが勝つかわからんか。保証人になってもいいと言っている猫との家はローンを払っている途中ですから、担保の価値はありません。古井藤子に融資した場合、もし選挙に勝てば父親の利権を引き継いだ彼女から回収はできますが、もし負ければ回収の方は難しいと思いますね。よう調べたな。せやけどわしらは選挙の賭けやってるんやない。古井藤子が選挙に勝とうが負けようが、どっちに転んでも回収できる絵を描いとかなあかん。いや、でもしかしですね、5000万を貸してもし選挙に負ければ、古井藤子と猫とは破滅します。彼女たちのためにも融資は見送った方が。この商売、他人の不幸を避けて通ることはできんねん。貸すのか貸さんのか、二つに一つや。まあどっちにしても決断すんのはお前やからな。どや、灰原。はい、やらせてください。うん、もう一人保証人探せ。二人とも連帯保証人やで。市役所の局長クラスを猫田に見つけさせるんや。第二の保証人。うん、ほたら古い藤子が選挙に落選しても猫田とそいつからビシビシ回収できるやろ。それとな、夜の勉強会のこと、いざとなったらこっちの武器になる。もう少し調べとけ。え？夜の勉強会。うわ、ええ響きやな。父親よりいただいたご支援以上のご支援を、古井藤子、よろしくありがとうございます。古井でございます。ありがとうございます。もう一人保証人を。ええ、審査の方からそう言われました。いやー、そんなん急に言われたって。いやー、でもですね先生、アイデアがないわけじゃないんですよ。ん？何ですの？できることなら何でもしますわ。連帯借用証書にハンコを押せと言ったら誰でも嫌と言うでしょう。いや、でもですね、早う教えて。先生、何です？こんなとこに僕ら呼び出して。私もたまには夜の勉強会に
参加させてえな。なんやそんなことでっかいな。そんなんいつでもいらしてくださいね。週に2回はやってますから、ね、いらっしゃいませ。あ、藤子先生、あのここのママです。こら、お前藤子先生にお前こんなお前残り物持ってきてどないすね。まっさら持ってこい、まっさら。お前もコウモリさん、今は建設局の局長やったな。はい、先生のお父様のおかげで。私が当選したら助役に推薦するつもりよ。ほんまでか。猫田さんは次は部長や。おおきに。えらいすまえ。ところでな、玉のことなんやけど、とうとうそこがつきましたか、うん、帝国金融からは借りられまへんでしたか。それがあかんかったんやけどな。これ見て、7000万の手形やないですか。親戚から借りるんや。先生のご親戚はお金持ちでんな。けどな、身内は言うたかってお金のことはきちっとさせとかなあかんやろ。親戚に安心してもらうためにな。この手形は公務員の折り紙付きや言うてしもたんや。アホやな私って。な、わかるやろ、この手形は本物に間違いないと二人に証明してほしいんや。わかりました。部長にさせてもらおうたらそれぐらいの協力をさせてもらうとねえ。わしも喜んで協力させてもらいます。ほなこの裏に精進のサインしてくれるか。あのサインだけでいいんですね。いや、住所も書いてほしい。市役所の電車が。はいはいはい。先生、もうこれで大丈夫です。先生のね、親戚の方から電話があっても間違いないと言うときますから、安心してください。大きい大きい。よかった、よかった。先生、あの人ら正真正銘のアホや。手形の裏書きのこと何にも知らへん。5000万改めてください。何を始める気ですか。もう僕天才ですよ。また借金返す方法を見つけたんです。これ、カードを買うって。これ僕みたいに現金を欲しがってる人からカード1枚10万円で買って、紛失届を次の日に出してもらうんです。僕はその日のうちにそのカードで何十万も買い物をして、買った商品をバッタ屋に売って現金に換える。これなら誰にも請求来ないでしょ。カード会社も被害は保険で落ちますから。誰も痛くも痒くもないってことですよ。あのね、カードの泥沼亀之助はとうとう犯罪者になってしまった。いろんなやつが、どうしたの。自分のやってることが恐ろしいんだ。こんなことをしてていいんだろうかって。そのうち僕は何も感じなくなって、心が鉄のように冷たくなって、人の涙も見えなくなって、そのうち僕は。ねえ、私と寝たい。寝たらお金
金くれる？どんなことしてもお金返さなきゃ。私もうまともな人間に戻れないもん。そんなこと言うなよ。どうして？私あなたと違うの。悩んでる時間なんかないのよ。だけどそんなこと言うなよ。もう会いに来ないで。待ってくれ。俺に罪滅ぼしをさせてくれ。自己破産？自分から破産を申請して裁判所がそれを認めれば返済不可能な借金は法律的に消えてしまうんだ。でも私何年何十年かかっても自分の力で払い切りたいの。気持ちわかる。でも君は最初お父さんを助けるために保証人になったわけで、安易に借金したり浪費したりしたわけじゃないんだ。破産して一からやり直した方がいい。そうしてくれ。でも、うわ、アホな。どうしたんですか？高橋政子が破産宣告しよった。何やて？誰がこんな知恵つけさしよったんや。400万パーや。見やがったな、お前行って戻るか。やめとけ。パクられんのがおっちゃど。もう誰も取り立てに来んのやな。灰原さんのおかげや。選挙区南部の開票が進むにつれ猛烈な勢いで盛り返しています。あ、ただいま大手一郎さんに当選確実が出ました。古井藤子さんあと一歩及ばず。大手一郎先生万歳万歳万歳。ありがとうございます。7000万の支払い方法話し合いましょうか。選挙に負けたもんに金なんてあるわけないやろ。はあ、あいつらも来るんやろな。誰がです？お宅から借りた後また足りんようになってな。他の金融屋からも借りたんや。どこから？いくらですか？加水金融中とっから1000万や。何？灰原、向こうも家を抑えに来るぞ。すぐに戸締まりするんや。奴らを絶対中に入れたらが船員は早いもんじゃないや。もう戸締まりかいな。いや、お前誰や？僕は先生の秘書です。秘書？古いてるか？君ちょっといらっしゃらないんですが。ほな中で待たしてもらおうか。案内してやる。やっぱそれはちょっとですね。お前この手ないや。わしらに手をかけるってどういうこっちや？やめとんのか、こら！何すんの？何度もやる、何度も。ギリだべ。腹やるんやど、傷つかへんってな。そんなの、いくら。あい、こら！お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 ら！誰やん、どれや。わし、先生の講演会の会長やってまんねん。こんな暴力振るうて物騒やな。かすり金融のもんや。
ふるいに金を貸しとんねや。君、警察に電話すんねや。証拠はこのカメラに撮ってある。わし警察署長よう知ってはんねん。あんたとこ免許取り消されます。今日はこれぐらいで帰ってくれまへんか。あんたとこで借りた金はちゃんと返すように先生説得するさかい、後援会長のわしに任せてくれまへんか。どうでっか。ほな頼んます。へ、帰るぞ。はい、はい、おおきに。すんまへんな。おい、大丈夫か。もう何度も太鼓やよ。すまなんだな。これはあんたが振り出した7000万の手形や。そうやったかしら。あんたが落とせるんやったら問題ないんやけどな。無理に決まってるやろ。落選してもうたやから。うちは落選したから回線では困りますんや。ダメなら猫だとコウモリに責任取ってもらわなあかん。クラブで証明とか言うて騙して保証人の裏書きさせたやろ。この人がやる言うたんや。僕はアイデアをお話ししただけです。何言ってんの。私は気がとがめたんやけど、しつこい言うからしょうがなしにあったやないの。何を言ってるねん。ええから。先生、あんたも猫田とコウモリの追い込みに立ち寄ってほしいんや。騙したのは自分一人の考えで、帝国金融は何も知らんかったとな。またまたまた、何調子のええこと言うてんの。あんたらだけで言ったらええやん。あんたに言ってもらわなあかんねん。こっちはあくまでも事情の知らん善意の第三者ねん。聞いてへんわな、灰原からは何にも。あれはあんたの愛で。私はあんたらの策略に乗せられただけやん。私も騙されたんや。被害者は私の方やな。もう帰るわ。返せ返気か。はあ、ほな警察呼ぶで。何やの。あんたの柄かすり金融に渡す。いや、 あそこヤクザやんか。うわ、怖。生きて帰れへん。かすり金融に電話入れるんや。はいはい。ちょっと待って。かまへん。かけるんや。ちょっと待ってもう何や。あいばら、なんとか言ってな。すんまへん、あたしが甘かったんや。どんなことがあっても被ります。ええな、猫田とコウモリ騙したのはあんたやで。はい、よし、相原、猫田とコウモリ追い込みます。何事や猫田君、仕事中に。古井先生もえらい選挙欲しかったですな。お待ちしてましたで。何やあんたら。金貸しや。帝国金融。ああ、この手形なら知っとるわ。本物やとわしらが証明したやな、猫田君な。ああ、ならあなた方の実質のサインに間違いありませんね。それが何か。これは手形の裏書きといって、振り出し人の古井さんが支払えなかった場合、裏書き人、つまりあなた方が支払わなければいけないんです。この7000万か。どういうことですか先生。この手形は先生が親戚から借りる言うたやないですか。それがなあ、頼みに行ったんやけど貸してくれへんかったんよ。仕方なしに帝国金融さんから借りたの。ああいうの忘れとったん。騙したやな先生。何言うてんの。あんた保証になるって言うたやないの。いや、あれはそういう気持ちや言うただけや。なんちゅう人やあんたは。犯人な。帝国汚いぞ。そもそも
金借りた古井先生に請求するんじゃないか。そうですせ、それをいきなり来て金払いなんのとむちゃくちゃなんですよ。あれ己ら手形っちゅうものはな、そんな甘いもんとちゃうねんぞ。いいか、わいが教えたら。はい、桑田ですが。はい、もしもし、かすり金融が来ましたや。一般の債権者も集まってきてますわ。桑田、早う応援に来いや。どうしたんですか。古井藤子を会社に連れて帰って向こうの応援に行くさかい。こっちはお前一人でやれ。はい。ええか、足元をすくわれんように少年入れてやるや。すんまへんな、わい、さっき失礼しますよって。先生、一緒に行きまよ。あ、はい、すまへんな、ごめんなさいね。すまへんな。いや、ちょっと待ちいな。逃げるんか、先生。痛いな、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 私がお話しいたしましょう。場所を変えましょうか。ほら、天国だら、そりゃ一人決め、せんと出てこんかい、こら。足跡も聞いてやるんや。でも、あいつら、裏でも回ってきてますね。裏も、はい、応援が来るまでの辛抱よ、頑張らんかい。わかりました。あんな、天国さん、確かに名前は書いたけど、反抗してへんやろ。こんなもん、鼻から向こうや。法律上、ハンコがなくても実質の証明でいいんです。ほな、お前らと法廷で争うたる。騙されたことはほんまなんやねえ。あなた方はとにかくこれが手形と知ってサインをした、つまり手形に裏書きをした。一旦振り出した手形が流通してしまったら、裏書き人は所持人に抗弁できないんです。最高裁の裁判長でもそうおっしゃいますよ。小森さん、そんなら友人通る思てるか。世論が黙ってんぞ。せん、どういう意味ですか。ハスリキーの前でたらお前がお前がお前がおたくら何本行かれましたんや。200万や。帝国のやつら追い出して土地押さえんと取り返せんねや。この土地売れるかどうか調べましたんか。そらどういう意味や。この土地には4番抵当まで銀行と金融屋がついてる。何やって。5番目はかすり金融。あんたらんとこまで金が残るはずがない。ほんまかいな。うちら泣き寝入りか。あ、ほんなら礼物は相談やが、あんたらの再現うちが1割5分で買わしてもらおう思ってんだよ。買うてくるまんの。一銭も持たんよりはマシでしたから。そういえば1割5分男性者だっすね。まあここで現金で払うという。うまいこれ。ちょっとな、ちょっと考えさせて。誰べ言うとるのか分からんのか。あ、焦らんと。金は行さんあるよって額面取りやって、うん、わこっちとろ、おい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 、誰かが素人賞の債権買いまくってますね。やって240万、あれや、帝国金融や。なんやと。脅迫？あんたらな、電話もせんと職場に乗り込んできたやろ。わしら怖かったで。新聞社に言うで。
帝国金融がわしら市役所の職員を脅迫したとな。そんな君らな、大声で怒鳴って公務員を脅迫したんや。女子職員なんかな、震え上がって泣いてた子もおったで。サラ金規制法ちゅうのもあったな。これは大問題になるで。新聞社に電話や。はい、お待ちください。そしたらな、今後一切我々から手引くいう念書書いてくれ。そやテレビ局にも言ったろ。うん、屋敷を占拠しといて今度は債権者の代表になるっちゅんかい。あ、うちはなこの屋敷に禁止薬権売っとんのやで。これが東本や。うちもふるいにこの屋敷の管理頼まれてますね、委任状。そんなもん知るか。こいつらまで手に預けよってからに。一般の債権者の方たちに無一文で泣いてもらうのは気の毒や思うて、んで買わしてもらうとんねや。いつも痛い目に遭うのは一般の債権者やからな。綺麗事言うな。人の米びつに砂巻くようなマネし腐って。帝国案はわいらの味方や。社長班に教えてもらうなんだらわしら一銭も取り返せへんかったんや。やばらまで。社長は話の分かる人や。あんたらはな、わしらの債権を買うてくれると一言も言わなんだで。そうや、この家占拠するためにわしらを利用しただけやろ。汚いでかすりゃん。お前やで、なあみんな。皆さんもこう言うてはる。古いは今他で金を作ってる。うちが解決したら明日にでもここはあんたらのとこへ明け渡すさかい。今日のとこは引いてもらえんやろか。ほんまやろな。喧嘩してもええけど、そっちも本意やないやろ。ほな明日必ず明け渡すんやぞ。約束守るで。かっかいこら。皆さんすまへんでした。ほな並んでください。順番に並んでください。はい、どうぞ。おきり助かりました。ありがとうございます。社長、うちにある金目のもの急いで運び出せ。はい、よし。ほんならな、最後にここにサインせよ。はよ、うん、まだなんか言いたいんか。なんや。夜の勉強会ではお世話になりました。あれは君と世界の政治経済金融情勢について勉強したんやないか。ええ、ホステさんと飲んだだけですけどもね。何が言いたいんや君は。請求書は市役所宛てでしたよね。つまり市民の税金で支払うわけですね、食料費の名目で。そのこと誰かに喋ったんか。いや、まだ誰にも言ってませんよ。でも新聞社の方々を呼んでいただけるならお話しいたしましょう。ほんまにまだ誰にも喋ってへんやな。ええ、今後も言うつもりありません。だってもしバレたらあなた方は懲戒免職になって退職金も出ないじゃないですか。そうしたら7000万は回収できませんからね。汚いやっちゃ。お一人ずつ140万の25回払いでよろしいですね。どうやった。リコタとコウモリの不動産権利書と実印を預かって不動産に抵当権をつけてきました。うん、これで7000万は必ず回収できます。はい、バラ一人でやりましたよね。あんたは金融屋が定職なんや。せやけどかすり金融のやつら明日驚きますやろな。部屋の中空っぽや。私どないなりますのや。覚悟はできてますよって。もうどうにでもしてください。どうせ生きてても
猫田やコウモリやカスリ金魚や。はいはい、待っといて。はい。500万ある、うん、二郎と大阪に帰ってくるな。どういうことやの社長。口止め料や。あんたが泥かぶった分の対価や思ってくれてもいい。猫田とコウモリはめたことを一生誰にも言うたらあかんで。もし疎うたりしたらわしあんたをどこまでも追いかけていくと。行くわ。藤子さん、これからどうなさるんですか。あんたんとこの社長にもろたお金でどっかにアパート借りて一からやり直すわ。生きてここにいるのは不思議やな。ほんまやったら今頃型にはめられてんのやもんね。きっと神様が古い藤子を頑張れって言ってくれてはるのよね。また風が吹いたら一旗あげてみせるわ。お世話になりました。ほなさよなら。あんちゃんも頑張ってよ。行くしかない。人間元に戻ることはできないんだ。なり上げ渡すとは帝国もええとこあるがな。ほんまやな。じゃあこれ浮きまで持って帰ってやるな。帝国のやつら早い中。失礼します。どうぞ。失礼します。